当にみんな無理なの？あ、ちょっと！もう！うち一人でプール掃除なんて絶対大変だよ。結局誰も手伝ってくれないし、先生も急に言うんだから、いいよね、今日は無理ってはっきり言える子は。うちもあんな風に言えたら、断れなくて振り回される自分も、真面目にやっちゃう自分も嫌だな。どうしてこうなっちゃうんだろう。プールも水着も大嫌いなのに。あ、いた！かおりー！お待たせー！にゃー、ほんとに一人でやってるし。え、イロハ？ココアさんも？びっくりした？手伝いに来たよ。先生からね、カオリンが大変って聞いて慌てて着替えてきたの。面白い雰囲気を感じ取ってココアさんもやってきたぜ。そうだったんですね。ありがとうございます。イロハもありがとう。全然だよ。さあ、みんなで頑張ってすぐに終わらせちゃおう。よーし。見事な空振り、面白い。ちょっとイロハ、そこを掃除するからどいて。了解。さっきから遊んでばかりで全然進んでないよ。手伝いは？カオリン、水を抜いたプールで遊ぶのはなんかこう青春だよ。青春って、分かった、好きにして。結局みんなずるいんだから。ブツブツ。イロハス、もう一回行くぜ。ココアさんからのラストパスだ。香り、おい、香り。トビオくん、うちどうして？あいだ、だった。あまり無理するなよ。石鹸が頭に直撃したんだからな。だと大丈夫そうだな。俺、香りを探してたんだよ。その途中、プールがやけに騒がしいなって覗いたんだ。香りが倒れてるのを見てめちゃくちゃ焦ったよ。急いで日陰に運んで休ませたんだ。そうだったんだ。
助けてくれてありがとう。イロハたちは保健室に氷枕を借りに行ってる。もうすぐ帰ってくると思うぞ。どうしたんだよ、そんなに辛そうな顔でうつむいて。頭痛いのか？ううん、やっぱりプールとは相性悪いなって。プールが嫌いなのか、水が苦手とか？違うの、水着が嫌で。うちおっぱいが小さいから、周りのみんなが自分より大きいの悔しくて。だから水着は着るのも、誰かが着てるのを見るのも嫌。プールもすごく嫌。なくなればいいのに。それでさっきから様子がおかしかったのか。しょうもないおっぱいだもん。ごめんね、愚痴って。こんな話聞きたくないよね。いや、そんなことないぞ。胸が小さいって悩んでる香りも可愛らしくて愛おしいよ。もっと言えば、香りにとっては価値のないおっぱいでも、俺にとっては最高のおっぱいだ。愛してると言ってもいい。トビオか。来年はお互い受験だから、できれば今年のうちに水着でいろんな場所に出かけたりしたい。嫌か？うん、トビオくんと一緒ならどこでもいい思い出になりそう。うちもトビオくん大好きだから。香り、トビオくん顔近づけちゃダメ。キスしたくなっちゃう。まだだから手伝って。了解。